問題。イギリスのネットニュースでも話題になった AK ビンゴ発祥のお仕置きゲーム。ちょっと待ちなさい。もうわかる。大島涼か。行き相撲。正解。そっか、大島やっとったもんね。そうかそうか。問題を最後まで聞いてみましょう。どうぞ。イギリスのネットニュースでも話題になった AK ビンゴ発祥のお仕置きゲーム。透明な長い筒の両端をお互いに加え、息を吹き合い、筒の中にある下手物を相手の口に入れ合う競技は何？正解は息相撲でした。イギリスで話題になったら知ってた？知ってました。なんかジャカルタの、JKT のメンバーからも連絡が来たんですよ。逆にお前ジャカルタのメンバーの連絡先知っとんねん。仲いいね、お前ね。さあ、ここからが恐怖のお時間。解答できなかったチームからお仕置きルーレットで出たメンバーに息相撲をやってもらいます。2人決めますので、じゃあまずは1人目いきましょう。うわわ、1人じゃできませんから。だってこっちからやろうよ。いや、それはもう言いましたから。正解。黙れ黙れ黙れ、お前は。はい、さあ、それいきましょう。どうぞ。さあ、スタートいたしました。誰だ？まず1人目さあ誰でしょうか。さあ、それでは2人目決めましょう。それではルーレットスタート。さあ、小宮山と息相撲をするのは誰でしょうか。さあ、誰に行くんでしょうか。ごめん、テンション上がってピンコン鳴らすのやめて。ルーレットは絶対息相撲開幕です。筒の中にゲテモノを入れて吹き合うのだが、今回は今回息相撲をしていただくのはこちら。さあ、こちらはですね、おなじみ割烹焼き浜栗さんで20年前からメニューとして出されているセミでございます。イギリスではこのゴキブリとされてたみたいなので、実は違う、セミなんですよね。こちらのセミの素揚げは東南アジアなどで貴重なタンパク源として今でも食べられているれっきとした料理なんです。ハサハサしてるよ。肺活量ある。あ、水槽学部なので。え、私も。あ、楽器楽器なんでした。トランペット。あ、やばい、フルート出せた。トランペットが強そう。トランペットが強そうやな。強そう。筒の中にセミの素揚げをセットしたら、いよいよスタート。いきずも見合って見合って。はっきよーい。なかった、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 徐々に徐々に出る。味どう？小宮パリパリパリって言った。味どう？めっちゃまずい。まずかった。